塩尻市にある秋葉神社に来てます。ちょっと分かりたいんですけど、セブンイレブンが近くにあるんですよね。で、行ってきたいと思います。かなり急な石段があるので気をつけてください。途中にいくつか神社がありますね。まあ、ちょっと分からなかったらセブンイレブンの人に聞くといいと思うんですよ。気持ちいいちょっとどうですかって。辰野の方向に行くと塩尻から辰野の方向に行くとですね、あの神社っていうのは神社が大きな神社あるんですけど、そこの脇ですね。山頭が2つあるみたいですね。まあ、小さな神社ですけど、山の上にあるんですね。そこにも一つありますね。お札さん。ちょっと行ってみますか。落ちそうになったわけです。非常に安らかな丘を立ち寄されている。向こう側にも一個ありますね。ちょっと降ります。これで秋葉神社にお参りしていきたいと思います。基本入れ261です。ズームアウトして、ね、奥に多分1回行ってる人がいると思うんで道が出てきてます。ここまで行く人はかなりチャレンジャーかもしれないですね。14番とか13番とか書いてあるね。おそらく、いくつかあるんだと思います。ちょっと変わった神社ですね。参道が2つあるっちゅう。あれだね。昔1個だけど作ったんちゃうね。
もしかしたらそこに13番14番書いてあるんで、まだあるのかもしれないですね。ちょっと全体像はわからないですけど、違うところ越えてきますね。結構急です。あの人家の人の家の裏に、あ、そうですね、あの、同じ参道の土地にもいくつかありますね。おお、多分バトル観音かもしれないですけど、バトル観音この辺にたくさんあるんで、ちょっと、まあ、それかどうかはちょっとわかんないですけどね。こっちはちょっと歌種してる感じですね。報道もあるんで、どっちが正しい入り口なのかはちょっとわからないんですけど、二つ入り口があるというか珍しい地上。おお、ちょっと石段が結構ありますね。よいしょ。足の悪い方もちょっとこの下きついかもしれない。こちらに、南無阿弥陀仏というような感じで書いてあるので、観音様かもしれないですね。あ、こちらにたくさんの石像がありますね。あ、馬頭観音ですね。馬頭観音がたくさんあります。土着の神社でしょうね、この辺は。あ、こちらからも入り口ありますね。こちらからも入り口があって、そうですね、一応入り口は2つというふうになってますけど、こちらも入り口がありますね。ちょっとだけ登ってみたいと思います。石段はかなり崩れてますね。多分一番最初の石段が一番行って危なくないんだと思います。よいしょ。これは秋葉神社とはちょっと違うかもしれないですね。秋葉神社の近くに馬頭観音がたくさんあるところに土着の神様だと思うんですけど、あってお参りすることができると。ちょうど本当目の前に全部見えますけど、農耕道なんで、あの一般の道巻き通らないように気をつけてくださいね。以上ね、秋葉神社でした。